皆さんこんばんは、さちです。今回はチフレとネイルホリックを使ってクリームメロンソーダをイメージしたこちらのグラデーションネイルをやっていきます。ぜひ最後までご覧いただけると嬉しいです。それではスタート。ベースコートは D アップのストロングガードを使いました。ネイルホリックの GR099V を使います。ペーパーパレットとメイクスポンジも使います。スポンジは小さくカットしておいてください。GR099V をパレットに出してスポンジにしっかりなじませます。なじませたら親指の根元に斜めにポンポンします。こちらのカラーはハケで直接塗ると発色が濃いので少し淡くするためにスポンジを使いました。皮膚についたところは後で拭き取ります。1回目はほんのりで OK。もう少し濃くしたいのでもう一度スポンジになじませて同じところにポンポンします。ムラになっても気にしなくて大丈夫です。根元にはこの後さらにカラーを重ねるので根元に少し隙間ができても問題ないです。中指と薬指も同じように根元にポンポンしていきます。メロンソーダっぽいデザインをやろうかなって思っていたらちょうど視聴者さんからもリクエストをいただきました。こういう黄緑ってアレンジに使うのは結構難しいイメージで単色塗りだと派手だしあまり使う機会がなかったのですがメロンソーダのイメージにぴったりでした。この黄緑の部分はクリームが溶けて混ざり合ったところの色合いを表現してます。透明感のあるグリーンがクリームと混ざって白く濁ったような感じです。人差し指と小指は爪先にポンポンしていきます。根元の部分を少しだけ開けて爪先3分の2くらいに深めにポンポンしてください。乾燥時間は取らなくて大丈夫です。ベースコートを使います。ベースコートをスポンジに軽くなじませたら黄緑の部分にポンポンしてコーティングしていきます。こうすることでこの後カラーを重ねた時ににじむのを防止します。コットンウッドスティックに除光液を含ませてはみ出した部分を拭き取ります。こちらのウッドスティックはダイソー購入品です。チフレの846番ネイルホリックラメトップコートの01番とベースコートを使います。3色を同じくらいの量で混ぜてラメ入りのシアーグリーンを作ります。混ぜて作ったカラーを親指の根元に斜めに重ねていきます。根元の際の部分に液を置いたらそこから爪先に向かって伸ばすように塗ります。黄緑との境目は自然になじむように軽くぼかしながら薄くなるように意識して重ねてください。最初にスポンジでポンポンした黄緑の部分の少し下のところまで重ねます。こんな感じ。ハケはキッチンペーパーに拭き取ります。中指と薬指も同じように根元に重ねていきます。ラメ入りのシアーグリーンを持っていなかったので今回混色で作りましたが似たようなカラーをお持ちであればそちらを使ってくださいね。ラメはシュワシュワの炭酸をイメージして混ぜました。先にラメだけ塗って乾かしてから薄めたグリーンを重ねても同じように仕上がりますがラメも混ぜて塗ってしまった方が一度で済むので乾燥時間が短縮できます。炭酸の泡は細かいのでそのイメージでこちらのラメを使いましたがもっと大きめのラメを混ぜても可愛いと思います。こういうラメポリッシュ以外でもよく余りがちなコンテナタイプのグリッターやホログラムなどお好みで混ぜてみてくださいね。人差し指と小指は爪先に重ねます。
根元に塗った時と同じように境目は薄くなるように重ねます。今回は塗る位置が違うだけで塗り方は5本すべて同じデザインになります。サブアートは基本メインに使ったカラーを単色塗りにするか、先端にラメを重ねるだけなど簡単に仕上げることが多いのですが、今回使ったカラーを単色塗りにしてしまうと奇抜に見えちゃうので、サブアートは塗る位置を変えるだけにしてみました。ここまで塗れたら3分くらい乾かします。緑を広範囲に重ねてしまって黄緑の部分が狭くなりすぎてしまった場合は、もう一度スポンジでポンポンしても大丈夫です。境目が気になる場合もこれで隠してください。チフレの007番とベースコートを使います。007番を爪先の空いている箇所に少し多めに塗ります。カラーが乾く前にベースコートで境目を軽くぼかします。カラーをえぐらないようにハケは寝かせながら上澄だけを動かすイメージで優しくぼかしてください。中指と薬指も同じように爪先に塗ってぼかします。透け感がありながらも程よく発色してくれるホワイトなので、こういうモヤモヤ系のデザインにすごく使いやすいです。緑だけだと少し派手めな印象だったけど、部分的にホワイトが入ると全体が柔らかくなりますよね。人差し指と小指は根元に塗ってぼかします。爪先に塗るときは実目の先端が透けないように多めに塗りましたが、根元に塗るときは薄く塗った方が肌から浮きにくいと思います。溶けたクリームをイメージしたホワイトなので、ムラになっても全然 OK です。ここまで塗れたら3分くらい乾かします。親指のぼかしが少し汚くなってしまったので修正します。修正するときはホワイトをベースコートで薄めてから隠したい部分に重ねると失敗した部分をごまかせます。そのまま塗ってしまうとそこだけ浮いちゃうので、必ず薄めてから重ねてください。薬指も薄くなってしまったので少し重ねておきます。修正したら2分くらい乾かしてくださいね。仕上げにトップコートを塗ります。縮み防止のためにキャンメイクを塗ってからネイリストを重ねて仕上げます。トップコートが塗れたら30分くらいしっかり乾かします。メロンソーダネイルの完成です。炭酸のような細かいラメがちらちらと輝いて爽やかなグラデーションに仕上がりました。フットネイルにも映えそうな色合いですよね。使用したものをまとめます。右手はこんな感じ。緑を重ねる位置を左と少し変えてみました。クリーム部分にさくらんぼっぽく赤いストーンをつけても可愛いと思います。夏にぴったりな爽やかなデザインなので、ぜひ皆さんも真似っこしてみてくださいね。次回は七夕におすすめな天の川音色をご紹介します。楽しみにお待ちくださいね。またねー。